はい、スピチューブ始まりました。はい、ね、今日はねちょっとね昔ながらのものを見つけたんでちょっとね撮っていこうかなと思います。果たしてその何なんだとね思うんですけど、わかりました。これですね、昔ながらの。夜な夜なみんなここに通って行ったんじゃないでしょうか。この昔どうなってるのか。やってますね。やってます。値段が映せないですけど、値段が1000円、2000円。で、こっちも2000円ばっかですね。こういうね、機械が1000円のみ対応しとるみたいですね、お札はね。で、まあコインを入れたりとか、で、このボタンを押してみたいなね感じで、まあ参考なんですけど、まあこういう感じでやってるみたいで、結構ね、内容的には B 級な感じですね。かなり。で、なんかそういうおもちゃみたいなの売ってますね、この。はい。今回ね、DVD ショップをね、見てみたんですけど、このね、政令指定都市の岡山にまさかあるとは思わなかったですね。岡山でもその有名なね、こっそり堂とかいう、こういうのがあったんですけど、もうそれもね全部ね潰されてしまったっていうかね、いろいろ昔もね自販機とかがあったりしたんですけど、政令指定都市になってからなんかこういうのが一気にねなくなったんですけど、まだねこの岡山でも残ってるっていうのがねすごいなって思うんですけど、はい、ぜひね気になる方はこれはもう赤岩市ですかね、この、はい、このねバス停ですね、このバス停のもう真横にねあるんですよね。はい、まあ、ぜひねバス乗りながらこっち来てもいいしみたいな感じなんで、本当にね人気のないエリアに。グッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。